この世界には、美しい絶景の裏側に、人間の想像を超えた危険が潜む場所がたくさん存在します。これから紹介するのは、その1だ。そして今回は第2弾です。準備はいいですか？さあ、私と一緒に出発しましょう。シナイ半島。シナイ半島はアフリカとアジアの接点に位置し、古くから人々がこの地を生き返、様々な文化が交錯してきました。モーセが実戒を授かったとされるシナイ山は、標高約2285メートルの山頂からご来光を拝むのが人気の観光スポットです。夜間の登山はしっかりとした準備が必要ですが、その景色は忘れられないものとなるでしょう。旧約聖書にも登場する歴史的な場所であり、ここには世界遺産にも登録されている聖カタリナ修道院があります。旧約聖書に登場する燃える芝が伝えられるこの場所は、多くの巡礼者が訪れる聖地です。修道院の内部には貴重な写本や美術品が所蔵されており、歴史と文化を感じることができます。また、紅海に面したリゾート地、シャルムエールシェイクでは、透明度の高い海でダイビングやシュノーケリングを楽しんだり、白い砂浜でのんびり過ごしたりすることができます。砂漠でのサファリ体験も人気があり、非日常的な体験を満喫できます。その一方でシナイ半島は、現在も政治的な緊張が続く場所でもあり、テロ組織の活動や治安部隊との衝突の報告されており、非常に危険な状態です。ナトロン湖。この湖の名前は、湖水にナトロンが多量に含まれていることに由来します。ナトロンとは、炭酸ナトリウムを主成分とする鉱物の名前で、これは白色、または灰色の結晶であり、水に溶けるとアルカリ性の水溶液になるという性質を持っています。しかし、単にナトロンが含まれているだけではありません。湖になだれ込む火山性の物質と湖水の蒸発によって濃縮された塩類が組み合わさり、湖水の pH 値を 10.5 という極めて高いアルカリ性にしているのです。この過酷な環境が生物を石化させるという驚くべき現象を引き起こしています。生物が生息できないような過酷な環境に見えるナトロン湖ですが、実際には生命が息づいています。特に有名なのはフラミンゴです。数百万羽のフラミンゴがナトロン湖を繁殖地としており、その優雅な姿を間近で観察することができます。また、ナトロン湖には一部の魚類や微生物も生息しており、強アルカリ性の環境に適応した独自の生態系が形成されています。湖の環境には生物がいるとはいえ、私たち人間にとっては深刻です。湖面からは常に硫化水素やアンモニアなどの有毒ガスが発生し、これらのガスを吸い込むと呼吸困難、吐き気、頭痛、めまい、意識障害などの症状を引き起こす可能性があります。風向きによっては濃度の高いガスが流れてくることもあるため、注意が必要です。風向きを常に確認し、もし異臭を感じたら速やかにその場を離れましょう。ボンベイビーチ。ソルトン湖のほとりに位置しています。1900年代初頭に灌漑用水の誤った流入によって偶然誕生した湖です。朽ちかけた建物はキャンバスとなり、廃材やガラクタを素材にアーティストたちが独創的なアート作品を生み出しています。錆びついた乗り物はオブジェとして生まれ変わります。彼らの作品は黙示録的な美しさを放ち、私たちの心を強く引きつけます。一時はその豊富な水資源を利用してリゾート地として栄えましたが、1970年代から水質汚染が深刻化し、湖の水位は低下、
塩分濃度は上昇しました。その結果、魚は死滅し、悪臭は発生。リゾート地としての機能は失われました。かつては多くの人々が訪れたであろうビーチは、今では朽ち果てた建物や打ち上げられた魚の骨が散乱する荒涼とした風景へと姿を変えています。ここは誰でも気に入るような観光地ではありません。ボンデイビーチ周辺には十分な医療機関がなく、万が一事故や病気に遭った場合、救急医療を受けるまでに時間がかかり、命に関わる事態になる可能性もあります。汚染された湖水に触れたり、有毒ガスを吸い込んだりしないように。そして治安にも注意が必要です。イエローストーン国立公園。虹のように色鮮やかなグランドプリズマティックストリームという熱水泉が有名で、色彩の秘密はその中心部から外側に向かって温度が変化することにあり、中心部は約87度にも達する熱湯が湧き出ており、この高温の環境には高熱性の細菌や古細菌と呼ばれる微生物が生息しています。これらの微生物は光合成を行う際に特定の波長の光を吸収し、残りの波長の光を反射します。それぞれの微生物が生息する温度帯によって赤、オレンジ、黄色、緑など異なる色彩を放つのです。また規則正しい噴出メカニズムを持つオールドフェイスル間欠泉は1870年にヘンリー・ D ・ウォッシュバーン探検隊がこの間欠泉を発見した際に名付けられました。その忠実な噴出パターンからオールドフェイスフルという名前が付けられたと言われています。しかし、これら一帯には熱水による脅威と硫化水素などの有毒ガスが発生している場合があり、吸い込んでしまうと中毒症状を引き起こす可能性があります。ここを訪問し、熱水泉の周辺を散策する際は、指定された遊歩道から決して外れることのないようにしてください。アマゾン川は2020年の調査により全長約 6992km となり、ブラジル、ペルー、コロンビア、ボリビア、エクアドル、ベネズエラをまたぐ流域面積は地球表面の約 5% にも及ぶ世界で最も長い川の一つです。その流域には地球上の全生物種の約 10% が生息すると言われ、未知の動植物も数多く存在しています。アマゾン川は文字通り生命の宝庫であり、その豊かな生態系は私たちの想像をはるかに超えるものです。川の中にはピラニア、ワニ、アナコンダといった危険な生物も生息していますが、その多様な生態系こそがアマゾン川の大きな魅力の一つです。その雄大さと神秘的な魅力で私たちを引きつける一方、不用意に水に入ることは危険です。また、熱帯雨林の中にはマラリアやデング熱などの熱帯病を媒介する蚊や毒を持つ生物も生息しています。アマゾン川を訪れる際には適切な予防接種を受け、虫除け対策をしっかりと行うことが不可欠で、経験豊富なガイドと同行し、現地の指示に従うようにしましょう。いかがでしたか？今回紹介した場所はほんの一部に過ぎません。この世界にはまだまだ未知の危険が潜む場所がたくさんあります。あなたの勇気と知恵の試される時が来るかもしれません。また機会があれば私と世界を巡りましょう。あなたは旅より家でゲームしてる方が好きですか？ぜひコメント欄で教えてください。もしこの動画が気に入ってもらえたなら、チャンネル登録と高評価をお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。